ボーゼル、このベルゼリアのいいな。ようやく会えたな。お前が闇の軍勢の長だな。人間ごときがよくここまで。いや、貴様本当に人間か？どういう意味だ？私が人間以外に見えるのか？およそ人間とは思えない気配だったのでな。そのラングリッサーもまるで呪いの魔剣の。お前もすぐにこの剣の錆にしてやる。闇を前にして威勢のいいことよ。レディン様のご意志に従いますわ。我が命に従い、その姿を現せ。ついにここまで来た。私は闇を滅ぼ。私こそが闇の神なのだ。さあ、観念してもらおう。今日が貴様の命日だ。なかなか笑わせてくれる。毒には毒。闇をもって闇を制すという。ざれ言。私を惑わせようとしても無駄だ。この剣が危険ラングリッサーこ違うな。その剣はもはや光などではない。そしてお前も同じこと。私が闇だと？そうだ。闇の軍勢の長。この闇の王子ボーゼルをもってしても未踏。貴様を殺して全てを得るためなら闇にでも何でも染まってやるさ。よかろう。さあ来る。誰であろうと邪魔はさせん。己の無力さを思い知る。
道を開けなさい。